逃げろ。逃げるってどこまで逃げるんだ。できるだけ遠くたい。できるだけ遠くってうちには寝たきりの年寄りもおる。お前学校と喧嘩とか父さんも仕事は放ったらかしにしていくことはできん。それに隣近所の人に土下座もある。自分たちだけさっさと逃げやがって。土下座もあるたら帰ってこれんことだろう。そげなこと言うとる場合やなかよ。福島のこと忘れたんで命に関わるとよ。逃げよう。